これ熱いんだよね。うおおゴー言うとりますな。熱いね。ねえ、残暑厳しい折に焚き火はなかなかハードですよ。でもこれ入れたらいきなり火が強くなる。日燃焼すごい怒ってるね。この辺日燃焼やしね、わかりますか？キャンプファイヤー。いいですね。